皆さん、お集まりいただけたでしょうか。私の名前は桜尾、職業は探偵です。実は昨晩このペンションで起きた事件の犯人が分かったんです。落ち着いてください。実は昨晩このペンションにおいてあるものが奪われました。私の童貞です。そんな私の童貞を奪った犯人、筆下ろしの魔術師はこの中にいる。はい、いやだから私の童貞が奪われたんです。はい、いやそうです、童貞です。泥酔して寝てる間に奪われたんですよ。だからこの皆さんに集まってもらって犯人を聞いてもらおうと思って。そんなことのために、皆さん大事にしてきたんです。大事に大事にしてきたんです。それは40年生きてくればいくらでもチャンスはありました。お兄さん安くしときますよとか、いい子揃ってますよとか、素人童貞っていう道だってあったんですよ。でも大事に大事にしてきたんですよ。そんな私の童貞が奪われたんですよ。わかりました、わかりました。そんなにお時間は取らせませんから。ね、ね、ね。それでは、事件の概要を説明いたします。昨晩私はこのラウンジで大量にお酒を飲み、ふらふらと自分の部屋へ戻った。そして、扉と窓の施錠をしっかりと確認した後、布団に入って就寝しました。つまり、完全に密室童貞だったんですよ。しかし朝目覚めると、忽然と私の童貞は姿を消していた。あれ、ない、私の童貞がない。さて、腕下ろしの松氏はあるトリックを使って私の童貞を、密室で眠る私の童貞を奪ったわけなんですが、そのトリックとはどういうものなのか。腕下ろしの松氏は私の部屋の前に立ち、くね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 とむせ返るようなセクシーなダンスを踊り、フェロモンを放出。そのフェロモンを鍵穴から注入することによって眠っている私を操り、鍵を開けさせ童貞を奪ったんですよ。バカバカしいとおっしゃいました。あなたは童貞がどれだけ欲求不満でか全く分かってない。言わせてもらいますけどね、私3キロ先でスカートがめくれても気がつきますよ。そんな私をフェロモンで操るなんて朝飯前だ。さて、本物の魔術師さながら私のことを操る、童貞を奪った腕下ろしの魔術師とは一体誰なのか。先ほど童貞を操るのは簡単だというお話しましたが、それはあくまでも目の前にいる場合、ドア越しに、しかも眠る相手となれば、これはフェロモンの化け物、ヤリマンにしか不可能なんです。今日お集まりいただいた女性の中でヤリマンはただ一人。菊川さん、あなたです。まあ落ち着いてください。怒るとは思った。まあ落ち着いてください。もちろん証拠ならありますよ。菊川さん、今日のお昼、あなたのことをこのラウンジで何度かお見かけしましたけど、細いメンソールのタバコを吸っていた。つまりヤリマンです。いや絶対にそうだ、本で見たもん。もちろん証拠はそれだけじゃありません。我々40年超えの童貞っていうのは、その溜め込んだ欲求不満をオーバードライブさせることによって
やりまんが光って見えるんですよ。菊川さん、あなたキラッキラに輝いてますよ。つまり、あなたが筆下ろしの魔術師、私の初めての人だ。オーナー、今ちょっといいところなんですね。はい。今朝中、クリーンにして。菊川さんですか？昨晩、いなかったですか？なるほど。菊川さん、どうかしてました。え？ということはこれ一体どういうことか。犯人がいないっていうことになる。どこかでスカートがめくれた。